この時間はゲストの方にお電話でお話を伺います。内藤証券投資調査部シニアアナリストの浅井陽三さんです。浅井さん、こんにちは。今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。日経平均400円以上の上昇となっておりまして、3万9000円つっかける場面も見られてますが、はい、強いですね今日はね。そうです、強いですね。日経平均、トピックスともに強くて、はいはい、トピックスなんかもうすぐ最近直近の高値届きますもんね。そうなんですよね。だからトピックスがちょっと引っ張るような形で高値更新してくれば、はい、日経平均も、まあ、全般市場全般買われて、うん、こうなんて言いますか、ちょっと直近重いところ抜けてくる可能性はありますよね。そうですね、はい、それでは今週のお話をお願いいたします。はい、今日もニューヨークダウの方ですけども、はい、まあ、米国市場の方はですね、先週末急反発しまして、まあ、4月の PC 物価指数ですね、 PC デフレーター、まあ、予想と一致したということで、まあ、安心感が出て、反発しました。ニューヨークダウは4日ぶりの反発で、ナスダック総合指数は小幅安でしたけども、291ポイント安から2ポイント安まで下げ渋ったという形になりまして、まあ、その流れが今日日本株の方にも出ているという形ですね。はい、まあ、株価の方は AI 半導体関連株の方、まあ、インフレ懸念後退で、まあ、下げ渋ったわけで、まあまあ、依然高値圏にあるということで、高値更新後の、まあ、利益確定よりこなしたところで、まあ、値固めしている状況というとはいう感じですかね。でそれで、10年も国債利回りの方ですね、もう一枚の方ですけども、はい、こちらの方は先週は上昇後、まあ低下したという形、週末にかけて低下したという形になりまして、5月25日 4.636% まで上昇して 4.5% あたりで、終えたという形になりました。まあ、今週重要スケジュール、 ISM の製造業とかですね、雇用統計とか、あと ECB 理事会とかもありますので、まあ、こちらの方が、まあ、控えてですね、まあ、若干ちょっとやっぱり動きにくいかなというところはあります。から今日は日経株価の、今日は日足を見ていきたいと思うんですけど、はい、日足見ますと日経株価のはご覧の通りで、今日の前引け前引けとか見てますと、やっぱりハイテクとか AI 関連とか、まあ、そういったところ、半導体関連とかですね、高安まちまちになってまして、75日線3万8000、3万9000手前のところですけども、ここはちょっと頭押さえ、このあたりが頭押さえになっていると重い感じにはなってまして、という形ですね。それで、もう一枚の方トピックスを見ますと、ご覧の通りで、こちらの方は移動平均25、75の上に出ててですね、まあ、どっちかというと、まあ短中期の平均買い単価の水準を上回っているという状況になっています。こちらが需給良好と言えるかと思うんですけども、まあ、金融株とか金利国内金利がちょっと上昇気味ですので、金融株などが、まあ、利ざや改善期待から上がってまして、まあ、あとはバリュー株が優勢ということで、トピックスを押し上げているという状況です。3月の高値を、まあ、更新してくれば、まあ、かなり節目抜けて、まあ、軽くなってくる銘柄も多くなってきますので、そうなってくると日経株価ちょっと上値重いですけども、こっちの方も引きずられるという形、引きずられて上がってくるという形になるかとも思います。まあ、トピックスの動向とかはちょっと引き続き、まあ、注目したいなとは思います。はい、それからリーマンショック以降の日経株価はご覧の通りですけども、まあ、ただですね、日経株価とか見ますと、このコロナウイルスの安値からのですね、まあ、下値支持のを、まあ、並行して上にずらしたところで、21年9月から24年3月まで、まあ、大体いい水準までは、まあ、上昇している、いい値幅ぐらいは上昇していると思うんで、まあ、そういったところから、まあ、一服しやすい水準までは、まあ、一旦来ているのかなということで、うん、まあ、当面はちょっと値固めの動きにはなりやすいかなというふうには、まあ、想定してはおります。からあとトピックス、グロース株指数に対するバリュー株指数の推移ですけれども、こちらの方を見ますと、まあ、足元で再びですね、4月の水準を上回ってきてます。まあ、バリュー株の方が、まあ、一段と優位になってきているという形にはなってまして、はい、まあ、こういった指数からも分かるということです。それから NT 倍率なんかも去年の11月の7日あたりの水準を下回るという形で、まあ、トピックス優位の展開にはなっているという状況なんですね。それから希望別レシオの株価推移見ますと、あと、まあ、大型株と小型株見ていきますと、はい、18年5月以降は、まあ、大型株優位の展開になってます。まあ、まあ、
ずっと2000年の2月あたりからずっと小型株優位の展開が続いてまして、まあそれの反動が出ているのもありますし、あとも大型株の方の受講などですねもあり、上がりましたけれども、まあ、大型株の割安感からまあ買われているというところもあるかと思います。あとまあアメリカのインフレ長期化懸念の一方で、まあ政策金利が高止まりで景気減速懸念もありますので、安定した大型株主色というのもあるかと思いますし、まあ小型株の方はまあ景気減速懸念を超えてですね、再びまあ明るさが見えてくるとまあ物色され始めるんじゃないかなというふうには思います。まあ、かなり割安感出ているとは思います。交差機械受注額直近確保出ましたけど見ますと、はい、ご覧の通りで、まあ、受注総額は前年同月で4月前年同月でマイナス 8.9% 一番右上ですけども16ヶ月連続で減少ということで、まあ、アメリカ欧州とかですね、がまああまり良くなくてですね、ドイツとかそれからの北米の方も大口キャンセルの影響とかもあってマイナスの 14.8% 一番右下ですね、ということになってまして、まあ、やはりその慎重姿勢がやっぱり継続している。特にその景気の先行指標であります、その工作機械とか一般機械向けがちょっと慎重姿勢が続いているという状況です。ただアジアの方は前年比16ヶ月ぶりに増加ということで、中国なんかも16ヶ月ぶりにプラスの 2.7%、前月比ではプラスの 4.7%、3ヶ月連続で増加という形で、まあ、ちょっと明るさが見えてきているという部分もあります。それから仮需ですけども、信用改ざん、最低改ざん、売り算の推移ですけども、信用改ざんがまあピーク水準4兆7400億ということで、ややちょっと重荷感が出てきている。評価損益率も3月22日の 2.55% から 7.17% まで悪化はしてまして、徐々に悪化してまして、まあ、この辺ちょっと株価が下がるとちょっと、まあ気になるんですけども、まあ、どんどん上がってくるとまた回転効いてくるかとは思います。あと最低改ざんも再びまあ高値を直近の高値水準を高水準のところを更新してまして2兆5000億そうなんです、19億ですね、はい。まあ、先週5月30日までちょっと下げましたんで、そこで若干ちょっと減少している可能性もあるかと思うんですけども、ここもちょっと気になるところになってます。あとまあ業種別の株価指数の動きはご覧の通りで、まあ不動産小売りとか陸運内需系は弱いままですね。あともう一枚、こちらの方は輸送機器とか機械電気は足踏みしてますけども、海運、まあ、ちょっとお辞儀してますけども、あと銀行はやっぱりずっと強くて、あと鉄鋼、非鉄の素材系、市況系もまあ比較的強いという状況がついております。まあ、今日の銘柄ですけれども、2年以上前の高値を更新した銘柄、まあ、次の出番がちょっと2週間ほど後なんで、ちょっと紹介しておこう、銘柄だけ紹介していこうと思いまして、はい。まあ、百貨店とか地銀なんかも出てきたんですけども、ちょっと直近上昇率高いのでちょっと外してます。ということでご覧の通りですけども、久しぶりの高値更新銘柄、例えばクラボーとかですね、2番目のクラボーとかそういうのも出てます。サントリー食品は値上げ効果で業績今良くなってるということですね。あとまあそのクラボーとか栗本鉄工とかアームの、まあ、通称アームの日本製鋼所ですね、まあ、こういったのがまあ久しぶりの高値を更新してきて、まあ、例えば2006年以来とかですね、クラボだと96年以来の高値に進んでいるという状況で、まあ、かなり、そういったところちょっと注目していいんじゃないかな。もう一枚はご覧の通り、電用とかホスター電機、フレア金属とかが出ています。やっぱバリュー系の銘柄が多いですよね。多いですね、それからもう一枚今日は行ってみます、はい。ちょっといつも無茶してますけど、今回は無茶してまして、キャッシュリッチ銘柄、比較的金利上昇が強く株主還元期待もあるような銘柄ということで、ネットキャッシュ倍率っていうのがですね、はい、時価総額割る過去手元流動性引く有利子負債なんですけども、まあ、負債を引いた現金、現預金とかそういった部分ですね、これが時価総額に対してどれぐらいあるかというか、これはですね、1倍を割れてると、まあ、お金を用意しなくても買収すればですね、その会社の持っている現金でを使って買収資金が賄えるという状況になるわけなんですけども、まあ、実際はそういうのが少なくて、まあ、非常に、まあ、少ないんですね。だから、まあ、例えば2倍でもですね、半分用意すれば残りは対象会社にあるということで、まあ、資金の有効活用を、まあ、こ
こういったのを見て促されて、まあ、株主還元も期待できそうということも言えるかと思います。あと国内金利上昇してますので金利上昇にも強いだろうということで、まあ、あとはまあ配当利回りちょっとも考慮したり PBR を考慮したり、それから上昇率もあまり上がってないのから選んでおります。ということでご覧の通り住友前説からずっと出てます、はい。まあ、若干やっぱりちょっとその目立った大型銘柄とかはないんですけども、うん、例えば業種別ではその1枚目の下から2番目千葉とかですね、一番それから2枚目いきまして、最後のスペース単成社というそのディスプレイ関連ですね、店舗とかその施設とかのディスプレイを持っている会社、これなんかが結構現預金持ってて、というところでちょっと注目できるのかなと。あとまあその下から4番目の島村でありますとか、はい、まあ、一番上の小原グループっていうのが自動車ボディ向けの抵抗溶接機器メーカーですけども、若干ちょっと業態は地味ですけども、こういったところなんかがちょっと注目したいなと。まあ、こういったのちょっと地味ですけども意外とこう上がってくる銘柄なんじゃないかなというふうに思いますね。これまあさっきのね、はい、あの条件に沿ってですけど配当利回り全部ね 3% 高いんです。高いんです。高いやつですもんね。高いのを選んでます、ね、だいたいまあ 3% 以上が多いですけども、あと PBR もできればまあ1倍近く、もしくはそれ割り込んでる銘柄からちょっと選んでおります。なるほど、はい。まあ、ちょっと注目したいなというとですね、はいはい。ちょっと個別のね、やはりこういう割安銘柄で遅れ銘柄をちょっと探してみるというのがちょっとここから面白いかもしれませんね。そうなんです。まあ、高値圏ずっと上がってきたのはですね、まあ利益確定率とかでちょっと頭を押される可能性は、まあ、市場全体が高い水準にありますので、だからちょっと出遅れ株探しっていうのはやっぱあると思います、うん。それのまあ一つの視点としてですね、はい、切り口としてちょっとこういったのもあるのかなというふうに思いますね。はい、はい、よくわかりました。浅井さん、どうもありがとうございました。はい、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。ここまでのお話は内藤証券投資調査部シニアアナリストの浅井陽三さんでした。ということで、まあ、近藤さん、割安とかその高配当銘柄というのはよく言われますけれども、キャッシュリッチというのも確かにポイントですよね。そうですね、やっぱりお金を、ね、持ってて、その分負債の分を差し引いてそれでも買収できて十分、ね、足りるという会社はやっぱり一つ魅力的ではありますよね。そういう視点も、ね、はい、面白いと思います。